はい、皆さんこんにちは。お絵かきうまくなるクラブのアドです。本日は、アーティスト紹介をさせていただこうかなと思っております。そしてその前にいつもご視聴いただいている皆様ありがとうございます。コメントもたくさんいただきまして、今回取り上げたい動画がですね、こちらです。ペドロさん、この方はですね、視聴者様に最強ブライセット教えてもらった、これめちゃくちゃ皆さんにもねご視聴いただいておりますけども、これ実際最強のブラシなんですけども、この時ブラシ設定を教えてくれた方です。でこの方がまた今回ですね、面白いコメントをしてくれました。でそのコメントというのが、こちら、 JC ライエンデッカーという昔のイラストレーターにハマってます。アドさんがこの方の画風で描くならどのように描くのか気になります。同時にこの人が崇拝してたと言われるノーマン・ロックウェルという方もいいですよ。ロックウェルがライエン・デッカーを崇拝してたと。もちろんライエン・デッカー、僕も大好きです。そしてノーマン・ロックウェルは超絶大好きです。ということでですね、もうこの二人はペドロさん大好きなアーティストになってまして、今回皆さんにですね、ライエン・デッカーさんとノーマン・ロックウェルさんはちょっとおまけという感じでご紹介したいと思います。そして僕自身またね、このライエン・デッカーさんの画集を5年前ぐらいに多分買ったんですよ。でその時には見たんですけど、今は改めて見ると全然見方が違いまして、今みたいなね感じの絵を描く時の知識が今とは全くやっぱり違うので、5年前はでこんなの描けるわけもないということだったんですけども、今見るとなんとなくですね、今見るとなんとなくなるほどという気がします。なのでこの方のスタイルをちょっと考えてですね、その後に模写して、その後に自分自身が好きな写真モデルで現代のねモチーフで彼の描き方を再現してみたいと思います。もうこの方に関してはこんな感じなんですけども、ノーマン・ロックウェルがね影響を受けるぐらいなんで、すっごいツルッツルの絵を描く方です。まあこのね構図がめちゃくちゃかっこいいんですけど、特にツヤツヤのツヤ感が本当に独特の描き方の方でして、全てがね陶器みたいなツヤツヤの絵になります。ということで、ではこの方をちょっと一回見てみたいと思います。では、ライエン・デッカーさん。まず、ウィキペディアから皆さんと一緒に見ていきますね。有名なのは、このサタデー・イブニング・ポストの表紙を多く書いたと。サタデー・イブニング・ポストというのはですね、アメリカの多数の家庭に、まあ、中間層のね、一般的な家庭に、かなり影響を与えた雑誌なんです。まあ、週刊文春みたいな感じなんですかね。なんかわかんないですけど、そういう雑誌みたいです。それの表紙を手掛けた方です。ライエン・デッカーさんは。で、20世紀初頭のアメリカのイラストレーターです。ということで、もう20世紀初頭といえばですね、まだポスターが多分出た時ですよね。皆さんが好きなアルフォンス・ミュシャとかね、そういう本当にポスターが出た、ポスターっていうのが新しかった時の、その直後ぐらいの人だと思うんですけども、この方の絵は、なのでこのサタデーイブニングポストという雑誌の表紙がね、メインになっております。はい。で、ここに書いてるんですけど、ノーマン・ロックウェルが20年後現れるまでは、一つの出版物と完全に同一視されるほどだったと。いうことで、もう雑誌デザインのアイディアはすべては、アイディアのすべてはライエン・デッカーが実質的に発明したとも言えると。まあ、それぐらいすごい人みたいですね。解剖学を勉強したって書いてますね。ね、解剖学勉強した後、パリのアカデミー・ジュリアンに在籍したということで、アカデミー・ジュリアンというのはかつてパリに存在してた私立美術学校ですということなんですね。アメリカに戻ってですね、サタデー・イブニング・ポストの表紙の最初の依頼を受けましたということで、その後44年にわたってですね、とにかくこのアメリカの多くの、ね、象徴ビジュアルイメージを作っていったと。例えばこの小太りの赤い衣装のサンタクロースとか、よくコカ・コーラに出てくるサンタさんのイメージですね。それとか母の日に花束を贈呈する渡す感じとかね、そういう多くのね文化伝統のビジュアルイメージというか、もうイメージを作っていった人ということです。で特にこの方、一番最初に書いたみたいに、このトレードキャラクターはアロー・カラーマンだと。このアロー・カラーマンっていうのが彼がよく書いたこのかっこいい男の人のことみたいなんですけども、まあアメリカのね人気アイドルみたいな感じだったみたいです。そのイラストのキャラがね、サタデーイブニングポスト以外にもですね、アパレル会社、彼がこのシャツのねブランドイメージを、まあ、描いたと。この時にねライエン・デッカーのアローカラーマンと後に彼が作り出したこのシャツのイメージは、20世紀初頭の数十年の間ファッショナブルなアメリカ人男性の定義となったと。まあ、ダンディーなねアメリカのシャツの似合うがっつりした男性のイメージを、まあ、彼が作ったということでしょうね。その他にも気になる記事がありまして、印刷所に16歳で就職した
働きながら夜間の美術学校で学んだ後、ポスターコンクール出た賞金でパリに行きましたと。パリでライエンデッカーは当時流行していたアール・ヌーボーのポスターの洗礼を受けたそうです。その後帰ってホニャホニャホニャということで、その後ライエンデッカーの後にサタデーイブニングポストの表紙を引き継いだのが20歳年下のノーマン・ロックウェルでした。若き日のロックウェルは顔を合わせる機会があっても緊張してまともに口も聞けないほどライエンデッカーに憧れてたと言いますと。すごいですね。ここに書いてあるようにね、現在ではあまりにロックウェルが有名になったためライエンデッカーの方がロックウェルの模倣者と見られてしまうこともあるようです。残念でしたということ。はい、ということで、今回このご紹介するライエンデッカーとノーマン・ロックウェルさんはですね、20世紀初頭のアメリカのイメージをですね、ザ・アメリカを作っていった人たちということです。で、このライエンデッカーさんの絵をちょっと皆さんにも見てほしいなと思います。ライエンデッカーさんの絵はこんな感じ。さっきもね、お伝えしたように、ちょっとツヤツヤな感じで、特に、興味深いのがね、こういう筆のタッチをね、残す方です。ちょっと観察してからですね、模写していきたいんですけども、まずこの観察するときにね、僕がいつも、まあ、模写をなんでね、真似しまくるんですけども、特に先に何を塗って、どう塗っていくのかっていうのをちょっと、いつも見るんですけども、特にこの方は筆跡がすごい残ってますよね。こういうすぎますね。こういうハイライトとかね、そういうところ以外のこういう背面からのオレンジの色の反射光であったりとか、環境光をね、惜しげもなくこう当てることによってこのツヤツヤの感じが出ると。顔色はもう血が通っていないゾンビモードで描いてから、後ほど血色をね、この毛細血管が多く集まるほっぺたら辺に入れているような、印象はありますよね。もうパキッとね、形をはっきり、曖昧な点は一切なしと。さて、どうやって書いていってるんだと。画集をしてみますね。はい、ではね、皆さんとちょっとこの画集で、見ていきたいと思います。表紙からですね、注目していきたいなと。ちょっと菜箸とともにね、見ていきたいと思います。左がね、左から当たってるんですけども、まあ、この背景がね、すごい光ってるということで、まあ、この辺右側にの端っこにね、回り込みの光を、まあ、入れているわけですけども、この普通にもう左からの光っていうのを完成させた後に、これ上からちょっとシャバシャバめの絵の具で多分この白を入れてるっていう感じです。この一番最後にシャバシャバでちょっと調節するっていうか、ハイライト入れるっていうのもこの人の特徴なのかなと。この辺も上からハイライトだけシャバシャバで入れていってる感じですよね。この辺も上から後から塗ってってるなっていう、このハイライトの入れ方はすごい独特だなと思いますよね。で、ここちゃんと影の中にも下からの、ね、光映り込み、ここ入れてるんで、もう全部がツヤツヤになるっていうね、この方の絵は。肌の色なんですけども、結構青みがかったというか、かなり彩度低めの色で、もう本当に一部だけ暖色入れたりとか、髪の毛もねツヤツヤに描きますね、この方。この端っこの一番光が当たるハイライト以外のこの辺の薄いグレーがすごいツヤ感をね、まあ、際立たしておりまして、この書き順についてちょっと着目していきたいなと。多分これも普通に書いて、一番最後にシャバい白をシャバシャバの白をこうクリームを入れてるんちゃうかなと思うんですけどね。多分英語で分かんないですけど、先ほども紹介したフランスに留学した時に、これ兄弟ですよね、多分ね、ライエンデッカーので、フランスで影響を受けてきましたみたいなことを書いてるんだと思うんですけども、で早速意味不明なのが、見てください、これ網目みたいなのが出てますよね。ここのこれはまあ後からつけたハイライトだと思うんですけど、この辺の網目、麦わら帽子みたいになってるのは、この人がこうクロスハッチングでね、絵の具なのに鉛筆みたいにハッチングで着色してるっていうことですよね。この辺の線とかなんかもわけわかんないですね。こういう線の方向っていうのをちょっと大事にする方なのか、それともまあすっごく描くのが早かったんですかね、この方法が。で、この辺も髪の毛に関しても多分この辺の白、この
これはもう一番最後にね、シャバシャバの明るい色を入れてんじゃないかなと。なんかもうこの時代に日本のアニメの髪の毛みたいな絵を描いてるっていうね。何色から入れてるかっていう謎のハッチングというか線の跡が残す描き方ですよね。意味わかんねえぜと。ツルツルなんですけども、まあこのベース、この人本当に寒色よりじゃないけど、寒色じゃないな、あの暖色少なめでまずベース塗ってから最後にこの暖色を塗って、ほっぺとかねこうやって入れてて、その下のこのオレンジっぽいのはもうベースはベースで塗って、この辺にね濃いめの濁った色入れて、でこういう顎のとこにこういう濃い色入れて、この顎の上にこういうね明るいところ残すじゃないですか、この人。こんなんがめちゃくちゃうまいっすよね。こういうところが明るさがあるから、このツヤツヤ感が出るっていうね。まあこの辺は最後に多分入れてるんですけどね、明るい色。胸のとことか分かりやすいですね。腕のとことか胸のとことか。ベース塗ります。もうベースは多分紙にね、薄くこういう肌色塗るぐらいだと思うんですよ。ベース塗って、で、そこに一番濃いのをこうやって多分塗って、その次に濃いのを塗って、で、ハイライト。ということでね、この方多分濃い色から入れていってると思います。濃い色から入れて、一番最後に一番暗いのと一番明るいの入れるのかな。胸の反射光、照り返しの色とか、こんなのをね、ちゃんと入れて、ツッツンに仕上げてくるということで、全部見てたらね、キリがないんで、ラフスケッチみたいなのが横に書かれてまして、まあ、これを見ると、この足とかね、途中なんで分かりやすいと思うんですけど、まあ、暗い色から、入れていってたんだなっていう。ベースの色を入れて、濃いめの色をハッチング入れて、明るめの色をのしていって、ハイライトで暗い色っていう感じなのかな。まあ、これがこのいわゆる太っちょのね、サンタの、アメリカのサンタクロースのイメージをこれの人が作ったということで、こういう絵のタッチもそういうけど、そういうところが一番ね、歴史に名を残すところかなと思います。ペルト光りすぎですと。一番最後にこのね、暖色縦に塗ってる感じがあるし、この辺の首のところはこういう黄土色塗って最後にハイライト、なのでまあベース塗ってから暖色とハイライトは一番最後と。ヘルメットのこのお兄さんのこのベルトの部分、多分これね、書き忘れ塗り漏れなんですけど、線画でまるで鉛筆で描いたようなね、線画で軽く色だけつけてて、多分ベースはこんな感じの下絵から始まるんだと思います。それがねこの辺のヘルメットにも残ってるので、まずは線画から入るっていうことですよね、間違いなく。こういう絵見ても分かるように、この下にですね、もうこの下書きの鉛筆の線がね残ってるんで、こういう線がグリッドがですね、なのでもう相当薄いですよね、この人の薄塗りから始めていって。顔とか以外は適当じゃないですけど、ちょっと抜いてますよね。でこの辺もさっきと同じように、もうベースに暗い色、多分ねこの茶色が一番最初に入れてます。一番濃い影、この辺とかも一番最初に入れてるかもしれないですね。濃い影はこの辺とかで、この腕のこの辺にも一番最初に濃い影入れてます、ハッチングでね。でその上に、こういう黄色っぽい色をちょっと透明感強くなので、この辺はその黄色の色が上からブレンドされて混ざって、下のこの影が残って、下の影が残ってっていう感じなんで、もうとにかくこのハイライト入れるまでは暗い色から明るい色へっていう感じですね。なのでまあこの辺はニッコラルとかでシャドウとかつけておいて、一番最後にブラシペンとか不透明系の水彩っぽいので上に色をのしていってなじませるっていう方法がいいかもしれないです。なのでこの辺も暗めのこういう色から入ってると思います、こうやって、はい。でその上にベースのねこういう色のして、で明るめの色と、で暖色っていう風にやってるんじゃないかな。もうこの辺とかもうね放置ですからね、ベースのシャドウから。
この絵とか見たら分かるのが、ライアン・デッカーさん、この鉛筆の線画がもう残ってる絵とかもあるので、もはやね、この鉛筆の線画でシャドウとかの形のあたりも多分つけてて、ここにこうやってハッチングで絵の具着色入れていってたんじゃないかな。繊維の方向っていうのをね、服のね、そういうのをすごく大事にしてると思うので、紙とかもですけど、鉛筆が描くときと同じ意識でこういうね、最小タッチの線が、まあ多分同じぐらいの時代だと思うんですけど、モンゴメリーフロッグというね、ペン画のアーティストさんを紹介したと思うんですけど、その方のペン画と同じように最小タッチで表現していくっていうことかも。もうこの真ん中のこの明るい部分は紙の色ですよね。ここにね、暗い色がだから最初かな、暗い色ここを塗って、こういうシャドウを塗って、そのここのシャドウも先に塗ってますよね、多分。だからこの辺のシャドウ、この黒だけ多分最初に入れてます。その上にこういう茶色も塗って、で最後にこの赤塗って、上から赤赤赤、光が当たるところに赤赤赤って塗ってってると思うので、もうこの人の通りにはならないんで、とにかく暗い色、シャドウから面で、面の方向で、鉛筆画みたいにハッチングで絵の具を塗っていって、ただこの暗めの色から入れるっていうのは本当にそうかもしれないですね、うん、暗めの色から入れてると思います。アメコミアーティストのアレックス・ロスさんのシャドウから入れるんですけど、原理としてはそれと一緒なのかなと。この物体の一番出っ張ってるところと、この他人の部分の一番底の部分ですね、そこにしっかりハイライト当てるんで絶対になりますね。で下からの反射の光入れますということで、この物体のトップと、ここもですけど、トップと一番こう谷になってるところの溝、そこにハイライトしっかり入れていくと、あとアウトラインのこの黒い線ですよね、多分これペン画の跡だと思うんですけど、その辺もまあ大事にしつつ、でもとにかく濃いところからです。このインディアに関してもこの辺の黒い顎のこの黒いところがこの辺の全面にわたってあったと思うんですよ、多分。なのでまずはこの辺もねあったと思います。多分こういう黒い線を引いた変な怖い絵だったと思うんですけど、最初その上に色を重ねていって、で最後に暖色入れて、ハイライトとか反射光とか入れていって、で特にこの一番出っ張ってるところと谷のところですね、溝のところ角にしっかり光を当ててっていうところを意識してちょっとやっていきたいなと思います。全く同じにならなくてもね、プロセスあることの方が大事かなとは思うんで、ライアン・デッカーさんのスタイルっていうのをちょっと模倣して吸収して、最終的には自分の好きなモチーフをね、この方風のタッチで絵を描けたら一番素敵だなと思います。ちょっとニッコラルとか平ブラシもそうなんですけど、もう少し水彩画っぽいブラシが必要になってくるかもしれないですね、ブロックの平で。画集観察は以上です。ということで、ではちょっと模写してみたいと思います。